あーなんか行けんのかここで。ふーんふーん、お前そんな地形してんだ。ふーん、こうやって言うとなんか地形って言葉もちょっとエッチに聞こえてくるな。言い方の問題です。じゃあさ、ちょっとさ、何がちょっとエッチに聞こえる、健全な言葉だけどエッチに聞こえる言葉考えない？こうやって言ったらエッチに聞こえるか。フラペチーノ、あ、なんかそういう感じ、そういう感じ。もうさ、なんかさ、健全な言葉だけど、まあその言葉が入ってたらもうエッチだよねみたいな、エッチって思う人いるよねみたいなやつじゃなくて、マジで、ま、マジで何の何もないのにエッチに聞こえそうなやつ。デトックス。デトックスはデトックスだろ。ふん、お前デトックスじゃんな。絶対エッチに聞こえないだろそれ。何求めてんねん。それはそう、そういうのじゃないから。チンとか そういうのをなんか入れて、入れたらもうそういう風に聞こえちゃうじゃん。そういうのじゃないんだよな。だからあの地形、地形ってもう何もなんかそういう言葉が入ってないのにちょっとエッチく聞こえるみたいな、そういうのが欲しい。でもやっぱりピスタチオ、ピスタチオってちょっとエロいよね。ピスタチオ、ふん、お前ピスタチオやん。全然エロくなかった。全然エロくなくて草。マスカルポーネどう？エッチ？カマンベール、そう、カマンベール、あー、チーズの名前だったらどうなんだろう。カマンベール、ブルーチーズ。全然エロくない。しょうもな、何やってんのみんな、しょうもな昼間から。誰こんなこと し始めたの。ルイネーから始めたんだろ。そうだね。はしご外さないで、ごめん。そう、なんか楽しくなってきちゃってさ。でもなんかくだらないことを話してるのが一番好き。あたいくだらないこと話してる時がいっちゃん好き。